32歳経営者、設立2年目、社内で e スポーツ事業を立ち上げ、社団法人にも加盟しました。ひろきさん、クラロワをされていると思いますが、ひろきさんからの e スポーツ業界の今後の予測や展望があれば、ぜひお聞かせいただきたいです。日本と世界とでかなり差があるため、それぞれいただけると幸いです。今の日本のその e スポーツ系の団体って、メーカーが絡んでるところで、なんか有料のゲームを進めてるところがほとんどなんですよね。要はアメリカとかのプロの e スポーツとかって無料のゲームだったりして、なのでその無料でやった人たちが戦って、で、すげえ賞金がありますなんですけど、日本の場合ってゲームの販売促進のためにやるので、有料のゲームだったりを買わせてやろうとするので、まず海外の人が参加することがないし、参加者もそんなに多くないので、賞金うん億円とかならないんですよ。だからリーグオブレジェンドとかだと賞金10億円みたいになったりするんですけど、残念ながら、日本の場合はせいぜい100万円とか、まあ言っても1000万円とかになっちゃうので、格ゲーみたいなゲームやるためにお金いるよねってなるので、行ったとしても1000万円ぐらいにしかならないっていうのがあるのと、あと景品表示書の問題があるので、日本って厳しいよねっていうのがあるので、本当に金稼ぎたいんだったらやっぱ海外でうまくやるっていう方向になるので、海外で流行ってるゲームをやるってなると、その日本のゲームメーカーっていうのが金出さないっていうのがあるので、なんか日本の e スポーツ業界っていうか、その社団法人だったりグループっていうのはあんまりうまくいかないよねという気がしてます。なんとかした方がいいと思いますけどね。日本人って割とゲーム、その細かいゲーム得意な人が多いので、ちゃんと戦えるようにして、要は本当のスポーツって、本当っていうのも変なんですけど、バスケとか、その体格が必要なスポーツって、日本人って身長も低いし、筋力もそんなに強くないので、弱いんですよ。でもそのゲームに関していくと別に身長180とかいらないし筋力もそんなにいらないので e スポーツが流行れば流行るほどアジア人って有利になるんですよ。韓国のプロ e スポーツプレイヤーとか中国の e スポーツプレイヤーとかって結構ブイブイはしてるんですけど、でも日本ってその国を挙げて e スポーツプレイヤーを作るっていう方向にならなくて、むしろそのバッシングしたりとか搾取する方向になったりするんですよね。e スポーツプレイヤーになりたいんだったら、俺たちのなんか社団法人に所属して、年間1万円ライセンス料払えよとか、なぜかその e スポーツプレイヤーを目指している子供たちから金巻き上げようとするんですよ。それってどうなのって思うんですけど、日本の消費者庁がそれやってもいいって言ってるからやってるんだよみたいな利権にしようとするみたいなのがあって、なのであんまり日本にそういうのは期待しない方がいいんじゃないかなと僕は思ってたりします。ゲーセンの音楽ゲームビートマニアが e スポーツ化しますが成功すると思いますか？思いません。日本の e スポーツが多分うまくいかないだろうなと思ってる理由というのがあって、そのファミ通の浜村さんとかがプロになるんだったら年間に1万円払えやみたいなこと言って、1万円払わないと賞金出しちゃいけないって消費者庁も言ってるよとか言ってたのが嘘だったっていうのがバレたりとかあるんですけど、日本の e スポーツって基本的になんか大人の嘘が多すぎるんですよね。じゃあ e スポーツって言ってるけど、スポーツって基本的にはお金払わないでできるものなんですよ。野球やりますって言ってグローブとかバットは買うんだけど、野球の使用料ってないじゃないですか。サッカーやりますって言って適当にじゃあボール1個あればできるわけで、そのフィールドは必要なんだけど、スポーツに対してお金を払うっていうのはそもそもないわけですよ。でも日本の e スポーツって言ってるところってソシャゲメーカーだったりして、勝つためにはなんかいっぱい課金しないと勝てないとか、このゲームですって言ってそのゲームを買わないとそのゲームができないわけですよ。ウイニングイレブンの大会とかってウイニングイレブン買わないとできないじゃん。スポーツって基本的にはお金がなくてもできるものでなければいけないと僕は思ってるんですけど、ただそのアメリカとか英語圏で流行ってる e スポーツってどういうのっていうと無料でできるゲームなんですよ。ただ日本にもそのソシャゲで無料でできるようになるんだけど、金かければかけるほど強くなるゲームばっかりなんですよ。そのリーグオブレジェンドとかアメリカの方で大きい賞金でやってるゲームってどういうのっていうと、無料でできるしお金をいくら流行っても強くならないんですよ。スキンとかでなんかキャラクターがかっこよくなるよねとかはあるんですよ。でも見た目が変わるだけで、フォートナイトとか荒野行動とかもそうなんだけど、お金払うと見た目は変わるんだけどゲームとして強くなることは一切ない。ゲームやりたければ、パソコンさえ持ってればお金払わなくてもできるよねっていうのが e スポーツとして普及しているって話なんですよ。でもなんか日本の場合だとメーカーがこのゲームを買ってくださいとか、課金したら強くなりますとか、賞金もらうんだったらうちの協会に1万円払ってくださいみたいな、そもそも世界の e スポーツの潮流とは全然違うところで小銭を稼ごうとしている方々がうごうごしてらっしゃるので、どうかなと僕は思うんですけども、はい、そういうのって良くないよねっていう話を
先々週格ゲーの梅原さんとしたんですけど、そういうのって良くないよねって言ってる、まあ、この話を表出ししていいのかどうか分かんないんですけど、本田圭佑さんっていうサッカー選手の人とか梅原さんとかがまあたまたまコンタクトできたので、そういうの良くないよねっていうので、無料でできるものでそれを上手くなると世界に行ってちゃんと稼げるものっていうので e スポーツっていうのをやった方がいいよねっていうので、そういう感じの委員会みたいなのを作ったらいいんじゃないのみたいな話をしてたんですけど、大学行ってそれなりの企業に就職するとなんかちゃんと食えますよねっていう時代って割とちょっと日本では厳しいんじゃないかなというのは思っていて、ある程度普通に大学行って普通に就職する人はいるんですよ。多分6割7割は大学に行って普通に就職してると思うんですけど、大学に行って普通に就職をできると思ったけど大学に行ったのに就職できませんでした、自分の向いてる能力ってそこじゃなかったよねっていう人って結構多いと思うんですよね。さっき話した梅原さんとかって普通に会社で働いたらそんなに優秀な人じゃないんですよ。でもその格闘ゲームっていうのにおいてはめちゃくちゃ優秀で、プロプレイヤーとしてやってますっていう、人の向き不向きって結構あって、大学出て会社員に向いてるタイプの人と身体能力めちゃくちゃ高いからサッカーうまいですっていう人って全然違うんですよ。本田圭佑さんが会社員やったとしてもなんかちょっと微妙だと思うんですよね。なんかでけえし邪魔だしみたいなっていう感じで、人って向き不向きがあるので大学に行く以外の生き方っていうのもあるよねっていうのを見せてった方がいいんじゃないかなと思ってるんですよ、個人的には。その中にゲームうまいっていうのも実はエンターテイナーとしては結構価値があるので、ゲームうまい人っていうのがちゃんと稼げるっていう形の社会の方がいいんじゃないかなと思うんですけども、日本で e スポーツが発展していく可能性はどれぐらいありますか？今海外と比べてかなり遅れている印象です。賞金出せないですからね。結局大きな大会って海外の大会になっちゃうので、ある程度実力のある人が海外に行ってお金を取るっていうのができるんですけど、小学生のうちからガチですげえこいつっていう、英才教育が日本だと賞金出せないのでできないんですよね。5本2冊拝読しました。私は LCC の客室乗務員をしています。お給料半減で今家賃払うのが精一杯です。e スポーツ関連のスタートアップの広告求人に元 CA などとあったので応募しようと思いました。以前 e スポーツでお給料払えている会社なんてあるのとおっしゃってましたが、どう思われました？おすすめの転職先教えてください。e スポーツは基本儲かってないです。e スポーツのプロとしてちゃんと賞金もらえてる人はいます。あとe スポーツと言ってゲームを開発しているコナミとかカプコンとかはゲームメーカーとして儲かってます。e スポーツ屋さんとして儲かってるわけではありません。ただ、e スポーツと名乗る会社に入ったとして、給料が出なくなったら労働基準監督署とかに行って無理やり金を取るはできるんですよ。ただ、働いてる会社がそれなりにお金があるとか、親会社がコナミで、その子会社が e スポーツやってますとかであれば、コナミごと訴えれば金取れるんですよ。でもどっかの馬の骨が、俺 e スポーツやりてえみたいに言ってて、じゃあ資本金300万円ですとか、じゃあその人訴えてみたら全然金がないですとかっていうのだと、働いても給料取れないっていう可能性があるので、相手の会社がどれぐらいの資本金があって、どれぐらいのバックボーンがあって、株主にどれぐらい金があるのかっていうのをちょっと調べてみてください。国内外問わず e スポーツか大麻関連銘柄なら今後どちらがさらに盛り上がると思いますか？ e スポーツは盛り上がらないんじゃないの？大麻関連銘柄が割とうまくいってるというのはカナダで上場している会社とかがあるので。